帰りの飛行機に乗り遅れたハノイ旅。そんなことも忘れるぐらい好きになったベトナム。観光スポットがとても多く、食べ物は美味しくて安い。それでは旅の様子をご覧ください。私は今香港国際空港にいます。ここから2時間かけてベトナムのハノイに向かいます。ノイバイ国際空港に着いたのは23時過ぎ。ハノイ中心部までグラブタクシーで向かいます。時間は40分ほどで36万ベトナムドン。ベトナムはタクシーが非常に安いのでグラブを使っての移動がおすすめ。明日は朝からハロン湾ツアーなのでホテルですぐに寝たいと思います。朝は買いに行く時間もなさそうなんでバイキングを頼みました。これと別に好きなメニューを1個頼むことができて、それで600円っていうことなんでかなり安いんじゃないかなと思います。パンケーキ、オムレツ来ました。2周目、うまい。今回泊まってるホテルはこちらですね。スプーンホテル。トレインストリートの目の前にあるホテルです。大地からすごい電車が走ってる。電車の中でおじさんがタバコ吸ってますね。初めてベトナムを訪れましたが、想像よりはるかに綺麗な街並みです。モーニング。朝少し時間があったんでホテルの近所を今歩いてるんですけど、これだけで本当に1日潰せるんじゃないかっていうぐらい街が活気にあふれてて、いろんな見たことないお店があって楽しいですね。ベトナムの朝は本当にみんな早い。この後はハロン湾のツアーを予約してあります。8時50分にホテルにピックアップ来るということで、それまであと30分ぐらい時間があるんで街をちょっと見てる感じですね。コンビニとしてはサンクスがめちゃめちゃ見てるところだと多いですね。今のところサンクスだけで4軒ぐらい見かけてますね。バイクの数とクラクションの数がすごいです。あと配車アプリグラブのヘルメットかぶってるバイクの運転手の人すごい多いですね。僕も今回グラブだけ使っていこうかなと思ってます。この後ハロン湾ツアーに行ってきました。動画が長くなりそうなのでツアーの様子は別動画にまとめます。賛否の分かれるツアーですが、私はとても楽しめました。ハロン湾ツアーが終わってフットマッサージに来ました。コインランドリーを回してきたので待ち時間にもぴったり。25万ベトナムドン、1500円。はい、今マッサージ終わって足がすっかり軽くなりました。じゃあちょっとお菓子買ってホテルに戻ります。泊まってるホテルの目の前がトレインストリートなんで、夜のトレインストリート見に来てみました。今夜10時ぐらいなんですけど、すごい人の数ですね。線路沿いにはちっちゃい机を出してお酒とかコーヒーを飲むスペースが作られてますね。そして今回来て思ったのが、一番多い観光客が日本人ですね。これは間違いなく。ベトナム3日目の朝です。まだ子供たちが起きてないんで一人で
朝の散歩してます。他のアジアの国みたいに舗装されてないような道路みたいなところが全然ないですね。あとベトナムの人がかぶってるバイクのヘルメット、浅くかぶるようなスタイルでスタイリッシュで可愛いですね。お店とかに売ってるやつも見ましたけど、すごい若い子がかぶったら可愛いだろうなみたいなヘルメットが多いです。そして野良犬とか野良牛、野良ヤギ、野良鶏みたいなのも全然いないですね。そして今日は予定としては1日ハノイの街中を回ろうと思ってます。トレインストリートで早朝ランニングしてる人たちがいっぱいいますね。気持ちよさそう。一番有名なバインミー25に来ました。朝ごはんを食べます。アメリカーノとココナッツコーヒー。注文してから何分ぐらい？20分ぐらいかな。チキンとビーフのチーズ入りのやつを買いました。1人500円ぐらい、安い飲み物付き。これは美味しい。フランスパンが思ったほど硬くない。ボリュームすごいね。これ多分200円ぐらい。今食べ終わりました。若干八角が入ってるんで苦手な人は気になるかもしれないですね。個人的にはすごい美味しかったです。じゃあ次の目的地に向かいます。ホーチミン廟までバインミー25からタクシーに乗ってチップ込みでも300円でした。安い。今ホーチミン廟に来たんですが、すごい並んでますね。初めて来るんでちょっと分かんないですけど、いつもこんなに混んでるんですかね。すごい待ってます。今ホーチミン道ってきました。中は撮影禁止ということで回してませんでしたけど、ホーチミンさんの遺体見ることできましたね。すごい綺麗な状態で出てました。技術の高さを感じましたね。続いてはタンロン城跡に向かいます。歩いて疲れたということでカフェに入ります。カフェで飲み物いろいろ頼んで1人350円ぐらい、すごい安いですね。かわいい。続きましてタンロン遺跡に来ました。1人10万ドンなんで600円ですね。回る場所決めていかないと結構広いんで時間かかりますね。これは昔の王朝があった場所ですよね。タンロン遺跡は全てが残ってるわけではなく、一部が当時のものが残っているっていうことですね。タクシーに10分ぐらい乗って300円、ホアンキエ向こうまで到着しました。そして一番の映えスポットにやってきました。I love ハノイ。オブジェの裏がゴミ捨て場になってます。すごい街並みが綺麗。チケットを買います。
ワンキエム湖で捕獲されたとされるカメの剥製があるところに行きます。体長2メーターということでかなり大きいですよね。でもなんか皮膚とかちょっとそれっぽいじゃん。一応でもこれそれっぽくない？文献では本物とされてるんだけどね、これね。うちもカメ飼ってるけどいまいち判断つかないね上海花すっぽんという数個体しか発見されていない種のようです。お店をちょろちょろ覗きながらフォーを食べに行きます。有名なフォー店行きたかったんですけど、お店がちょっと混みすぎてるんで 50m ぐらい先のもう一軒フォーが Google レビュー 4.5 のお店あったんで、そっちに行ってみます。ブンチャーと春巻き2個のセットで10万ドンですかね。600円、安い。そしてジュース付きです。フォーも到着。揚げパンは違う、つけて食べるんだってこれ。味しない。いただきます。普通にあっさりしててすごい美味しい。ちょっと八角入ってるけどうまい。つけて食べるスタイルですね。意外と噛み切れないねこれ。めちゃめちゃ美味しくて、店員さんもすごいフレンドリーな方でしたね。じゃあ最後の目的地に向かいます。着きました。ハノイ大教会です。1886年に作られた。で、左右対称が美しいとされているみたいですね。なんか確かね、ステンドグラスとかですごい綺麗な作りだった気がする。あれこれ入れんの？あ、こっちからじゃない？ほら。Do not enter って書いてある。中入りたかったけど残念。日曜日は教会として使うから入れないっていうことで注意書きがしてありました。入れませんでした。残念。結果的に飛行機に乗り遅れたので翌日もう一度来ました。ホテルは今回5人部屋を取りました。ダブルベッドが3個、大きいテレビがあって、トイレがあって、浴槽はないけどシャワーが一応区切られてるんで下はびしゃびしゃにならずに済みます。これでだいたい1泊1万円で今回3泊取ってます。夜ご飯まで時間があったのでマッサージに来ました。今オイルマッサージ60分やってきて38ベトナムドンなんで2300円ぐらいですかね。安かったし気持ちよかったです。じゃあ次は夜ご飯食べに行きます。夜ご飯はガイドさんにおすすめされたクワンアンゴンレストランというところまで歩いてきました。すごい内装も綺麗ですごい広いですねこのお店。ミシュラン取ったことあるお店だったっぽいです。グアバーチンです。ハノイビーン。タレが違う。空心菜風の葉っぱ、わらびっぽいね。うまいね。うまい。シャキシャキで美味しい。海鮮チャーハン。海鮮チャーハン普通に美味しい。うまっ。5人でだいたい9600円ぐらいでした。
飲み物ビールとかも飲んでそのぐらいだったんで、かなりお店のクオリティ考えるとコスパ良かったんじゃないかなと思います。ではホテルに帰ります。おはようございます。ベトナム4日目の朝です。8時30分の便に乗るんで、ノイバイ国際空港にグラブで向かいます。この後人生で初めて飛行機に乗り遅れます。全然進まず、フライト時間まで残り30分。最後の最後でノイバイ空港がめちゃめちゃ混雑してて、結局1時間半の遅延になってしまいました。ほとんどの人がゲートまでたどり着けず、さらに数時間遅延は確定だと思っていました。この後急スピードで進んだようで、搭乗が締め切られていました。次の便へ変更をお願いしました。とても高額になると覚悟しましたが、1人4000円でもう1日滞在できることになり、ベトジェットエアさんには感謝しかありません。せっかくなので時間が足りず回れなかった場所へ向かいます。続きましてサイコと書いてタイコですね。ハノイで一番大きな湖に来ました。タクシーを拾えば少し距離はありますけど、時間かからずに来れます。すごい高い。ここチャンクオック寺はハノイ最古のお寺と言われております。ベトナムの人たちが釣りしてたりとか、自転車で走ってたりとか、いい雰囲気だなと思って好きですね。トイレは貸し出しされてて1回3000ドンっていうことなんで 3×6 で18円18円でトイレをお貸し出ししてるみたいです。ただ湖の周りにも2カ所ぐらいフリーで使えるトイレはあったんで、我慢できる方はそっちに行ってもどっちでもいいと思います。おそらく地元の人ですかね。お祈りに来てる人なんかもいます。釣れてるかと思ったら根がかりしてるだけでした。今回ベトナムに初めて来てみて思ったのが、まず食べ物がめちゃめちゃどこに行っても美味しかったです。そして街中で働く人たちに関してはとても誠実な人が多かったですね。そしてまだ僕自身ダナンとかホーチミンには行ったことがないんで、また機会を見つけて必ずベトナムに戻ってこようと思います。それでは最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。ちょっとでも参考になったなとか面白いなと思っていただけた方はチャンネル登録いただけると嬉しいです。